あーしっかりピーチ。ちょっと休憩にいい感じのビールですね。よし。3、4、細いの4本。4本。はい、こちらですね。ともしびダブル IPA。ティーンエンジさんとアンバーベアさん、これの、コラボのクラフトビールになります。で、アンバーさんの方は2月の神戸のビールのイベントでこれを樽で出されるということなんですけれども、まあ先行してちょっと缶の方でいただきたいと思います。まあ、コラボなんでね、もう本当に限定品になります。やばいな。やばいな。ああ、もうやばい。ちょっと風で倒れるかもしれないですけど。ではアンバーさんの魂をいただきたいと思います。
乾杯。乾杯。来ててよかった。俊介最高。芝春芝春。芝春最高やな。これめちゃめちゃ好きな味やわ。IPA、ダブル IPA の。